皆さんこんにちは、ひよりです。日本語ひよりでは日常の意味のあること、ないことを親しみやすい日本語で話します。文字起こしのテキストは概要欄からチェックしてください。はい、皆さん今日もお元気でしょうか？私は元気です。今日はお昼寝をしたんですけど、3時間ぐらい寝てしまって、ちょっと寝すぎましたね。寝すぎて体の調子が悪くなっちゃった気がしますが、皆さんはいかがお過ごしでしょうか？はい。今日はですね、日本の運転マナーについてお話ししようと思います。というのも、ある生徒さんが、今度日本に旅行に来るときにレンタカーをすると。はい。車を借りて、車を日本で運転するっていう話をしてて、で、海外と日本でちょっとマナーが違うんですよっていう話をしてたんですね。で、そういった内容を今日は皆さんにも共有したいと思います。まずは皆さんご存知の通り、日本は道路走るときに左側通行ですね。左を走ります。これは世界で見ると珍しいですよね。他はどんな国が左側かな？イギリスとかインド、オーストラリア、はい、は左側通行ですね。その他はもうほとんど右側通行。なので、車線が反対ですから、運転は注意しなきゃいけないですよね。はい。特に右折するとき、右に曲がるときっていうのは要注意ですね。右に曲がるときは対向車、反対側走ってる反対側を走ってる車が優先なので、反対側の道路を走ってる車が通った後に右折をするっていうのがルールですね。はい。で、車も右ハンドルです。はい。左ハンドルの車が世界では多いと思うんですけど、日本は反対なので、距離感とかね、なかなかつかみづらいかもしれないので、レンタカーするときは気をつけてください。はい。あと、道路の変なイントネーション。道路の標識。標識はほとんどが日本語で表記されてます。はい。標識っていうのは道路に書いてるサインですね。ルールとか書いてるサインがありますけど、あれを標識と言います。いろんな標識もちろんあるんですけど、特に注意してみた方がいいのは、一時停止っていう、ここで一旦ストップ、必ずストップして、左右から誰も来てないか確認してから進みましょうっていうサインと、徐行っていう、ここのエリアは、例えば子供がよく通る場所だから、ゆっくり、はい。何か飛び出してきてもすぐに止まれるぐらい、ゆっくりゆっくり走りましょうっていう意味の徐行というサインがあります。もちろん全部注意して見なきゃいけないんですけど、この2つは特に注意してみてください。あと、これは私海外から帰ってきて、日本で、良くないな、ちょっとネガティブな気持ちになっちゃったのが、歩行者にあんまり優しくないです、日本は。うん。信号はもちろん止まらなきゃいけないんですけど、信号がない横断歩道とかあるじゃないですか。そこで歩行者がいる。そこを渡りたい。歩いてる人がいる時に、あんまり日本人止まってくれないんですよね。これは私はあんまり良くない風潮だなと思うんですけど、もちろんルールとしては歩行者優先なので、歩行者を通らせてあげて、その後に車が通るっていうルールではあるんですけど、あんまり注意してない日本人がいるので、
この場合は歩いてる時ですね。自分が歩行者の場合、車が止まってくれないかもしれないので、よく注意して歩いてください。はい、次が、これは日本では結構当たり前なんですけど、海外ではそんなことないのかな。それが、踏切です。踏切っていうのは線路。電車の線路を渡るときですね。これは必ず日本は一時停止をします。線路に入る前に止まって、はい。電車が明らかに来てなさそうでも止まって、左右確認して、カンカンカンって電車が来る前に音が鳴るんですけど、その音が鳴ってないかとか、電車の音が聞こえないかとか、ちゃんと確認してから通るっていうのが踏切のルールです。はい。最後は、これ日本人の中では当たり前なんですけど、同じく海外ではありえないっていうのが、ありがとうの時にハザードを焚きます。もしくはクラクションを鳴らします。例えばね、どこかで買い物をして、その駐車場から出て、道路に入りたいとき。でも、車がすごいたくさん走ってて、なかなか入れないって時に、優しい運転手の人が止まってくれて、どうぞ入ってくださいってやってくれるんですよね。そういう時、ありがとうって気持ちを示したいじゃないですか。そういった時に日本人はハザードをチカチカチカって2、3回焚きます。はい。光らせるんですね、後ろのライト。これありがとうの意味なんですけど、海外ではあんまりないですよね。本当に緊急の時とか止まるよっていう時しかハザードは焚かないと思うんですが、日本はありがとうの意味でハザードを焚いたり、クラクションを鳴らす人もいますかね。はい。これは日本のマナーというか、なんかルールでありますね。アメリカ人の生徒さんは、クラクション鳴らすよりは、ハイビームつけるっていう人もいます。ハイビームはね、ありがとうというよりは、どうぞあなた、先に行ってくださいって譲ってあげるときとか、道を譲るときとかにハイビームをつける人もいるかな。そんな感じで、海外とは違う日本のルールとかマナーがありますから、もし日本で運転するときは、そういうのも一回調べてみて、はい、運転してみるといいと思います。いやー、私は日本以外で海外で運転したことがないんですよ。やっぱり車線が反対っていうのが怖いんですけど、皆さんどうですか？日本で運転したことありますか？ぜひ皆さんの経験、コメントで教えてください。はい。では今日も聞いてくれてありがとうございました。皆さんにとって日本語日和になりますように。またねー。